にゃん。ケーブルテレビをご覧の皆様、塚田健二です。ラーメン大好き、はるかです。塚田さん、はい、何ですかそのメガネ、チャラい。チャラい、チャラい。もうね、私ね、4月からダイエット始めましておー、なんともう10キロやってたんです。10キロ、1ヶ月で。1ヶ月で10キロですよ。これからね、どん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 チャラくなりますから、はい、心配ですけど、まあ大丈夫です、はい、今日はですね、久々に北信長野駅からオープニングを迎えるんですけども、はい、なんか僕らあんまり雨に打たれたロケってあんまりないじゃないですか。ないですよね。さすがに6月ということで、うん、今日も梅雨模様ということなんですけども、はい、まあ梅雨というのはね、この夏に向かってこう森が生い茂る、うん、そのね、雨が降って養分を溜め込んで次の夏にバーンと爆発して、このなんかいい自然の摂理というかね、うーん、それがため大事な梅雨だから僕ね、マイナス思考は嫌いなんです、はい、どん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 前向きにね、うん、次もいい方向に変えてですね、はい、元気にね、ラーメン食べていきたいと思いますよ。はい、はい、行きますか。行きましょう。行きましょう。みんなのラーメンスタートです。ラーメン珍道中。さっさっさ、もうね、雨でやりづらい。やりづらい、雨当たりますけど大丈夫です。大丈夫です。さあ、久々に北信に来ましたよ。はい、久々ですよ。本日はですね、こちらのお店ですよ。バン、アウンさん、アウンさん、アウンさん、ちょっとこれ微妙なところなんですけども、まああのグロンさんじゃないです。アウンさんですね。アウンさん、はい、めちゃくちゃね、実は美味しい。もうね、最近ね、職人としてもね、かなり神がかってきてる職人さんの一人なんですけども、ちょっと行ってみましょうか。はい。どうもこんにちは。いらっしゃいませ。こんにちは。お久しぶりですよ。あ、どうもどうも、よろしくお願いします。お久しぶりです。あ、ありがとうございます。どうも、すいません。いや、今日はですね、はい、マークの自慢の2杯をちょっといただきたいなと。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、頑張って作ります。ラーメンあうんが目指すのは、麺やスープ、具材のすべてが調和した、まさにあうんの呼吸のようなラーメン。店主の岩井雅人さんが丹精込めて仕込んだ幅広い種類のラーメンは、あっさり味からこってり味まで多くのファンを魅了しています。カリスマ塚田が今注目する若手ラーメン店主が繰り出す自信の2杯、いざ実食です。はい、お待ちどうさまです。はい、おー、うまそう。テンション上がりますね、これ。脂の乗ったサンマがたっぷり入ったサンマラーメン、ラーメンあうんの人気メニューです。お待ちどうさまです。お願いします。うわ、綺麗なラーメンですね。極のつましというラーメンなんですが、はい、鶏1杯に鶏が 2.5 は入ってます。 2.5 は、はい、から、取ったスープなんですけど、はい、で味はもう塩だけで、塩もあの自分で作ったこう出汁を、出汁の中に塩を入れて、それを煮詰めて塩の中にもう味を、旨味を移してあげた塩なんですけど、見た目と全然違いますね。めちゃくちゃ濃い。もうね、スープ一口飲んだ瞬間から鳥がね、うわーっと攻めくる、攻めてくる、すごい。マー君また腕上げましたね。ありがとうございます。めちゃくちゃうまいですよ、これ、うん、麺とのバランスもめちゃくちゃいいですね。ありがとうございます。もう全然塩の角がなくて、これ本当に塩だけで作ったのかっていうぐらいですね。ない。濃厚ですね。濃厚、うん、すごい、サンマの油がいい旨味感じます。ここでいつもの交換タイム。トロトロスープね、え、これ結構ありますね。ブリックス高いですね、これ。そうですね、あの普通で作ってる豚骨スープをさらに詰めながらサンマ炊いていく感じで作ってるんで、僕開店の時食べたのと味が違う。ああ、そうかもしれないです。何やっちゃってるんですか、これ。あのちょっとずつ勉強させてもらってます。待って、これは3レベルぐらい上がっちゃったかな。本当ですか。なんすかこれ。ちょっとずつ勉強します。今まで食べたサンマ系のラーメンで僕一番うまいかもしれない。あ、本当ですか、嬉しい。全国のサンマを使ったラーメンの中でナンバーワン。塚田さんが食べてる量、ナン
ブーワンいいんですか、ここでナンバーワン使っちゃって。いや、これ本当にね、すごい美味しい。これは原価かかりすぎ。皆あの、こればっかり頼んでください。あの、ラーメン屋としての今後の目標っていうのをお聞かせください。はい、そうですね、職人としてのスキルアップはもちろんなんですけど、やっぱりいろんな方に迷惑かけて、いろんな方に支えてもらって今があるので、あの、本当に心を込めて、感謝を込めて、その気持ちをずっと維持すること、それが今後の目標ですね。大きくなりたいとかそういうことよりは、ひたすらに皆さんにこう自分のラーメンを食べてもらいたい、それだけですね。だから絶対手抜かないでラーメン作ってこうなと、それを10年後も思っていたいっていう感じです。はい、バグ、これからも、はい、ともり信州ラーメンよろしくお願いします。頑張ります。お願いします。よろしくお願いします。ラーメンあうんは長野市荒木交差点の近くです。カリスマケンちゃんのキノコキッチン。さあ、いよいよですね、夏もそこまで迫ってきております。そうですね、今月はですね、初夏の香りのダイエット麺というのをお届けしたいと思っております。私ですね、今現在1ヶ月でですね、キノコダイエットをしまして、今10キロ、痩せてます。そんなダイエット中の僕が、まあ、こんなキノコを使ったラーメンがあったらいいなというので、今回はそんな、メニューを作ってみたいと思います。カリスマ塚田健二が旬な食材と大好きなキノコを使った簡単ラーメンをご紹介するキノコキッチン。今回は塚田さんも挑戦中のダイエットをテーマに、初夏にぴったりの一品を作っちゃいますよ。スルメイカなんですけど、輪切りでもう4等分ですね。で、エリンギの食感とか噛んで食べるっていうことを、まあ最近健康では噛むっていうのが話題になってますけど、まあ、いつものごとく綺麗に食べれるように V 字カットでね、食べやすい大きさで切っていただきまして、半分くらいで、まあ1パック使っていただいても結構ですし、パプリカさん、これはね、千切りにしていきます。バターを、イカを焼いていきます。グラップに入れていただいて、塩と胡椒で軽く塩胡椒、仕上げにですね、こちらの2つを入れて、ポイントはちょっとピーマンとかもパプリカも火が通ってないんじゃないかぐらいで止めておいて、 色合いとか噛むっていうことにこだわってますので、ラーメンの麺に塩するのは、ビャン、こんにゃくです。噛み応えがあって、なんかお腹に溜まってカロリーがない。お湯でさっと湯がいていきます。炒めますね。そこにですね、香り付けのガーリックパウダー、ガーリックパウダーと胡椒、豆板醤、ショート、これ辛いの好きな人は、まあ、塩分に気をつけて入れてもらいただければ。先ほどね、やりましたこちらのものをそれでいきますよ。旬のシソをちょっとこう乗っけてですね、香りをつけていくという。はい、できました。初夏の香りのダイエット麺です。こちらが6月におすすめ、カリスマケンちゃん直伝、麺の代わりにこんにゃくを使った初夏の香りのダイエット麺です。はい、お待ちどうさまでございます。初夏の香りのダイエット麺です。色合いも綺麗でしょ、結構。本当ですね。そう、野菜とキノコもゴロゴロですね。そうなんですよ。すごい。うん。うん、おいしい。おいしい。おー。
べてるみたい。ね、全然違和感ないですよね、うん、全然物足りなさも感じないですし、はい、このきのこも本当に歯ごたえがあってすごく美味しいですね。そうですか。美味しくてなんかダイエットにもいいって言ったらもうめちゃくちゃ女性にも、まあ、これから7月になったら海皆さん行くじゃないですか。これを食べてダイエットに励んでもらって。そうですね、絶対ですよね。では今回の初夏の香りのダイエット麺はもうバッチリでしょうか。バッチリです。はい、バッチリいただきました。カリスマケンちゃんのキノコキッチンでした。それでは材料のおさらいです。旬のスルメイカは輪切りに、エリンギは1/4、ブナピーは食べやすい大きさにしましょう。シシトウとパプリカも今が旬の食材です。旬の食材とキノコが美味しい初夏の香りのダイエット麺、ぜひ作ってみてください。